相当やべえぞこいつは。しゃあねえっちゃしゃあねえか。こいつも若者は助けてんだから、石化復活液のレシピを知るまで無茶はできねえはずだ。ホラー穴の奇跡の水のことだけは死んでも隠さねえと。おーい、やったぞ、溜まってたぞホラー穴の奇跡の水が。今度こそ譲り葉を復活させられるぞ。出たのかセンキュー。裸同然の格好で抱きつくんじゃねえ。おっさん、これは。おお、俺とセンク以外にも生き残りがいるのか。誰が置いたんだ。俺だバカ。お前か。ああ、肉体作業はもう全部てめえに任せるのが